洗濯物の量と種類に合う洗濯機を決めます。洗濯物の詰めすぎにご注意。十分に洗えない場合があります。レバーはしっかり締めてください。柔軟剤や漂白剤を使う場合は、洗濯機の上の天板の所定の場所に入れてください。ビーズなどの芳香剤は絶対入れないでください。機械が壊れます。100円コインをゆっくり入れてください。早く入れると機械がカウントしない場合があります。一度投入したコインは戻りません。機械の故障が原因でない場合はご返金できかねます。温度を選択し、ボタンを押してください。スタートボタンを押してください。完了までの時間が表示され、洗濯が始まります。表示時間に脱水時間が含まれていません。表示よりおよそ5分から10分長くかかります。洗濯物を取り出します。洗濯物の取り忘れがないか確認し、ドアを閉じてください。